んにちは、くまみきです。お待たせしました。今日は私のフルメイクを紹介したいと思います。まず最初にカラコンをつけていきます。カラコンはバニティリッチを使っています。次にメイクアップベースです。メイベリンポアプライマーを毛穴の気になる部分に塗っていきます。BB クリームは韓国のドクタージャルトを使っています。毛穴が気になる部分に塗って、あとは全体的に薄くなじませるようにつけていきます。ピンクのスポンジはセフォラっていうブランドのを使っています。ファンデーションが薄付きな分、コンシーラーでクマやニキビ跡をしっかり隠していきます。使ってるのはキャンメイクのものなんですけど、もっといいやつがあったら情報を教えてほしいです。同じくキャンメイクのブロンザーで顔周りに影を入れていきます。私は顔が大きいのが悩みなので、これはすごい大事な作業です。目頭の下の彫りの部分と鼻の横にも軽く影を入れていきます。そしてまたキャンメイクの登場です。ハイライターを中指と薬指に取っていきます。そしたら頬骨に沿ってつけていくんですが、私の場合は目の際から人差し指1本分開けたところがちょうど頬骨になっているので、それをガイドラインとして使ってつけていきます。そのまま T ゾーンにもつけてってください。続いてチークなんですが、私はポール&ジョーのリップをスポンジに取って頬の高いところにポンポンポンとなじませています。これがクリームチークの役割を果たすので、後でパウダーをのせた時に色が長持ちしてくれます。パウダーチークはイギリスで買ったものを使っています。頬の一番高いところに丸くのせた後に少し斜め上へ伸ばしていきます。そしたら最後にチャコットのパウダーを顔全体にはたいてベースメイクは終わりです。眉毛は髪の毛の色に合わせてピンクのアイシャドウで描いています。で、眉毛自体は2週間に1回ぐらい眉毛ブリーチを自分でやっています。眉毛を描くのが昔から苦手なので、もうちょっと練習したいなって思います。アイシャドウはビセを使っています。で、これは限定色だったので残念ながらもう売ってないんですけど、使うときはだいたい説明書通りグラデーションにしていく感じで塗ってってます。で、私は離れ目なんで、最後一番濃い茶色を塗るときは目頭側を少し濃くなるように塗っています。こうすることで少し目が近づいて見えるかなと思います。最後に濃い茶色をブラシに取って目尻3分の1ぐらい二重の線に沿って影を入れていきます。こうすると二重の線がはっきりして目をパッチリ大きく見せることができます。そしたら白のパウダーを涙袋に沿ってつけていきます。ここで登場するのが質問の多かったラメライナーです。使ってるのはケイトのティアリードロップライナーで、これを重ねてたっぷりとつけていきます。そしたらビューラーでまつげを上げていきます。アイライナーはボーダー OK アートのロイヤルブラックを使っています。まずまつげの隙間をしっかりと埋めるように塗ってって、その後目の線に合わせてラインを引いていきます。で、目尻はちょっとだけ垂れ目気味にはみ出す感じです。マスカラ下地は上下別のものを使っています。上まつげはケイトを使っていて、これはキープ力がすごい高いです。下まつげはメイベリンを使っています。で、これも残念ながら廃盤になっちゃったやつなんですけど、かなり太くしっかりと見せてくれるのでよく使っています。で、私はだいたい上よりも下のまつげを濃く見せたいので、下のまつげの方が時間かけて塗っています。マスカラはスカルプ D を使っています。下地の上から塗ってるんで、松井効果無視でもったいないんですけど、つけ心地はとってもいいです。で、最近はつけまなしのこれぐらいのメイクの方がいいのかなって思ってて、でもその日のお洋服に合わせてメイクも変えています。
というわけでこのままつけまつげありのメイクに進んでいこうと思います。つけまつげは最近までクミッキープロデュースのちょっと垂れ目っぽいのを使ってたんですけど、これが廃盤になっちゃったんで、最近はダイヤモンドラッシュのアユールアイっていうのを使っています。で、私下まつげの目尻側のまつげがあまり生えてないので、デコラティブアイラッシュの部分用を目尻1/3分の1だけつけてます。で、ちょっと下げ気味につけるのがポイントです。最後にポール&ジョーのリップをつけて、中心だけマジョマジョのグロスをつけたらメイクの完成です。ドスッピン公開した勇気にグッドボタンお願いします。それじゃ、バイバイ。ララララ